周り全部山に囲まれてるこの町には逃げ場なんてどこにもない。オードレールを理解できる人間がこの町に何人いる。うっせえクソ主が。文学少年の春日は山々に囲まれた田舎町で悶々とした毎日を送っていた。そんな時彼はクラスのマドンナの体操着を盗んでしまう。ごめん佐伯さん、俺は罪人だ。春日君見てたんだよ。バラさないでやってもいいよ。私と契約しよう。え、空はデートが終わるまでに佐伯さんとキスしな。プラトニックなお付き合いをしてください。自分はド変態野郎だって認めな。僕は変態ですらない。僕は空っぽなんだよ。全身皮かぶり野郎。知りたいの本当のこと。キスできる？捨てよっか。これからの人生全部。2人が目指す向こう側に何が待つのか。悪の花。今度は僕と契約しよう。契約させてやるのは私だろうが、ド変態野郎。